はい、ごなんです。妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。皆さん2022年最初のイベントはいかがでしょうか。今日はですね、次のイベント1月後半のイベントのね話をしていきたいなと思います。内容についてはリーク情報を元にしたコナンの予想になります。皆さんの予想もね、ぜひともコメント欄で教えてください。次のイベントはですね、やばいです。っていうかね、もう2022年のイベントは超やばいっていうかね、むちゃむちゃ楽しそう。今やっているイベントなんですけども、汎用の滅竜士特別編クローン滅竜士ということで、主流による悲劇の連鎖を断ち切り、竜神島に平和が訪れたのもつかの間、主流の使い魔の生き残りである四国州ゲントッツが強力な歴代滅竜士のクローンを生み出し復権を果たそうとしていた。竜神島の新たな危機に閻魔大王や物語の主人公佐渡場龍太が立ち上がるということで、まさかの去年完結したと思った滅竜士イベントがですね、またね特別編でね来ましたよ。やはり人気イベントというだけあって、やっぱり続編ありましたか。こちらはですね、妖怪ウォッチプニプニの1ヶ月間の売上ランキングの推移を表したグラフなんですけども、前回のイベントがエヴァンゲリオンとのコラボイベントということで、むちゃむちゃ売上良かったんですよ。通常営業になって売上が下がるかと思いきや、まさかのそのままです。まさかのあのビッグコラボと同じだけのね売上をキープしているということで、滅竜士やばいです。プニプニやばいです。ということは特別編シリーズ、やっぱり日野社長はさ、ビジネスマンだからさ、儲かるイベント絶好調なイベントはですね、すかさず続編というかね、そのシリーズをやりますよ。ということで、滅竜士シリーズではなく特別編シリーズ、これがね来るんじゃないのか、そんな噂がされています。今回ですね、滅竜士の特別編来ました。じゃあ次は何の特別編が来るのかなんですけども、暴走イベントありましたよね。去年暴走クライマックスで一旦終わったかと思いました。暴走閻魔、暴走カイラ、暴走ノルカソルカ、暴走不動明王、暴走アマテラス、暴走ヌラリ、暴走院長、暴走マテンソラナギなど、暴走キャラがね一斉に出てくるクライマックスイベントがありました。で、今回ですね、その暴走クライマックスの特別編ということで、ゲントツ院長が開発した超ゲントツマシーンに入ることで到達する新たな妖怪の姿、暴走状態になると強大な力を得られる代わりに正気を失い、本能のままに戦いを求め続ける、あれですよ、もうまさに暴走、その特別編ということで、なんとあろうことか超幻突マシーンに運営を入れてしまった。暴走した運営はもうまさにですね、暴走しちゃっています。今の運営は暴走しまくり。そうなんです、日野さんね、超幻突マシーンの中に入ってしまいました。実はですね、日野さん妖怪ウォッチプニプニには登場しています。日野神、そして覚醒日野神、SSS ランクの日野神シャドウまで登場しています。ということで、最近出てきていないんだよね。なのでそろそろトリプルゼーターで暴走日野神来るんじゃないの。激闘プニプニ VS カチカチ最終決戦プニ神降臨特別編来るんじゃないの。プニプニカチカチのイベントもですね、むちゃむちゃ人気のイベントでした。あのパズルがですね、カチカチになってしまうっていうね。最終決戦となる今回のプニプニ VS カチカチはプニ武道会、トーナメントで優勝すると超覚醒プニプニ工場長が出現し、見事勝利すると SSS ランク超覚醒プニプニ工場長と友達になれるかもということで、これもですね、むちゃむちゃ人気のイベントでした。ということは特別編もちろんあるでしょう。プニプニ VS カチカチ最終決戦の特別編では、プニプニ工場長クローンがですね登場してきます。来ました、クローン。パン職人として働く一方、科学者としてアンパンマン号や巨大メカの発明までも行っている、どっかで見たような顔だけども
どうなんだこれ、プニプニ工場長か。まあクローンだからね、ちょっと似ているような気はします。人気動画クリエイターコラボの特別編、これも来るでしょう。人気クリエイターコラボ、これはですね、プニプニたくさんイベントありましたけども、最も人気のあったイベントと言っていいんじゃないかと思います。僕もですね、最も印象深いイベントの中の一つです。大人気のヒカキンやセイキン、東海オンエアなど総勢16体のキャラクターがプニッと可愛い姿で登場。プニプニの世界で人気のクリエイター集団ウームと再生数を競ってナンバーワン YouTuber を目指そうということで、このイベントはね、もうほんとびっくりですよ。ヒカキンさん、セイキンさん、東海オンエアありました。そしてイベント形式もね、 YouTuber といったらメントスコーラ、でっかいプニットショット、ちっちゃなパズルとですね、もうびっくりなねイベントです。ということはやはり特別編あるかと思います。前回のイベントの時にもヒカキンさん、セイキンさんもちろん大好きなんだけど、いやどうしてマックス村井はねえんだよとかね、どうしてメグインは登場しないんだよとかね、いろいろありました。なので今回、まあ、そういう意見もあったということで、特別編あるんじゃないかと思います。やっぱり特別編ということで、今回ね登場する YouTuber の方はこんな感じになるんじゃないかなと思います。ヘズマ流トリプルゼータ、さまざまな迷惑行為により2021年に有罪判決を受け、現在執行猶予中の元迷惑系 YouTuber ヘズマ流さん、今ね東京渋谷でホームレス生活を送っているそうです。そう、ついこの間ねコレコレさんのチャンネルでヘズマさん出ていました。もうヘズマさんはさ、 YouTube 業界では永久版だからさ、チャンネルできないんだよね。なのでなんか他の人のチャンネルにちょいちょいこう出演してね、小銭を稼いでいるらしいです。まあでもね、今は足を洗って元迷惑系 YouTuber だからね、今回プニになる可能性はあります。プロレスリング柴田トリプルゼータ、八百長疑惑で騒動が拡大しているライジンでの YouTuber 柴田 VS 元 K1 王者の久保優太選手の一戦について、ライジンの CEO である榊原氏がコメントを発表しました。そうなんです、長いことね沈黙していましたけども、ライジンから公式のコメントが出ました。彼らを処分する考えは全くない、今回は柴田に一本取られた、はははははははということで、 SNS ではですね、まあ柴田、久保、格闘技業界から永久追放だとかね、いろんな辛口コメントありますけども、まあまあ落ち着いて落ち着いてということですよ。まあ格闘技はね、まあ競技ではないので、楽しんでエンターテインメントでいきましょうよ、まあそんな感じでしょうかね、わかりませんけども。はじめ社長、やはりウームを代表するね YouTuber といったらヒカキン、そしてはじめ社長なんですけども、はじめ社長がプニになってないのはおかしいだろう、まあそういう意見ねありました。はじめ社長、 YouTube チャンネル一時休止を報告、ちょっと休憩したい、前向きな準備期間に一回ちょっと休憩したいなっていう話で、12月正直言うとかなり自分に鞭を打って走った結果楽しかったです。無理したというか、結構はちゃめちゃな生活が続いていて、このまま1000万人突破した後もちんたらやっているのも違うなと思いまして、ということで、まあ一時休憩ということで、まあプニになってちょっと休むのかな、僕はねそんな風に察しました。しかもこの記者会見の後ろよく見てください、レベル5妖怪ウォッチ、なんかここ匂わせあるよね。イベントデータベース確認していきましょう。今やっているイベントが1月1日の滅竜士イベント、そしてその前がエヴァンゲリオンとのコラボ、妖魔将棋、ニャーサー物語、そしてコラボの滅竜士妖魔将棋ということで、アクティブになっている通常営業は妖魔将棋とニャーサー物語、まあこの2つになります。なのでまあこの2つのうちのどちらかが来るんじゃないかとね予想している人結構いるかと思います。まあそれもね間違いではないかと思います。将棋シリーズね、人気のシリーズまだ続いています。
もしくはですね、新シリーズと言いながらまだ1回しか出ていないニャーサー王物語、漫画5でもね連載されています。まあこれが来るんじゃないか。2021年の11月後半にありました、ニャーサー王物語、ニャーサー王の誕生、オリジナルイベントの記念すべき第1回目、妖怪やケータたちが歴史上の偉人や伝説上の人物に大変身、伝説の王ニャーサーになったジュバニャンと一緒に世界を救う大冒険に出発しよう。ケータが妖怪プニとして登場するのはなんと今回が初めてということで、これもね激アツなイベントです。さあ皆さんは次のイベント、どんなイベントになると思いますでしょうか。コメント欄で教えてください。外れたらごめんなさい。